黒川智博は、地方競馬の福山競馬場所属の元騎手。黒川美希夫元騎手、調教師は、ジップで、黒川時成元騎手、調教師は実祖父。福山競馬騎手会長を務めていた。地方競馬教養センター長期家庭第63期生。1996年3月31日付で、地方競馬騎手免許を取得。同年4月20日、 第2回福山競馬1日目第1競争アラブ系 C22 組条件戦入林坊で初起乗。同年4月21日、第2回福山競馬2日目第8競争アラブ系 C22 組条件戦を渋士ホープで優勝し、初勝利。1997年9月23日第12回全日本新人王総派戦出場。 1998年2月15日第17回、福山競馬5日目第9競争第18回、福山マイラーズカップをスマノロメオで優勝し、重賞初制覇。同年地方競馬通算100勝達成。2006年地方競馬通算500勝達成。2009年地方競馬通算600勝達成。福山競馬場の廃止に伴い2013年3月。 限りで現役を引退した。地方通算成績は7666,843勝2着824回3着806回、勝率11%、連帯率21.7%だった。ありがとうございます。